まず最初のお悩みは、感度が中2の時と変わりません。どうしたらいいですかって。やばい。感度が中2の時と変わりません。どうしたらいいですか。はい。じゃあ、こちらじゃあ解決させる。まず解いたねーん。手を上げてください。38歳になるんですけど、感度が中2ですか？先生気づきないんですか？感度が中2の時と変わらない。感度じゃないか、感度感度じゃない、感度の意味が分かりません。男としての感度が奥さん以外でも、奥さん以外でやってるってことでしょ。あ、違います、その感度じゃないですよ。なんてことセンサーというか、例えばエロ本見てももう今中2の時に見てたぐらいギンギンになるという。でもまだ浮気はしてるでしょ。あ、それはしてません。本ではない。イメージ悪いので、続いてのお悩みは、犬を飼いたいのです、が飼いたいことがないのですか、大丈夫ですかって。犬が飼いたい人、犬を飼いたいんですけど、今まで飼ったことがないんですよ、だからちょっと飼っていいものかどうか悩んでるんですよ。何犬が飼いたいんですか？これは食いつくんですか？小型犬なんとかプードルとか、あ、そういう可愛いの。今まで飼えなかったですか？今飼ってなかったんですよ。こっちサイドからボケパスめっちゃしてるんですよ。やめてよ。強制終了。やっぱり興味はなかったようです。